それはやっぱりね、あの時代としてはある意味ではしょうがないわけです。そうです。しかしやっぱりね、戦前を知ってる人がね、日本の言い分を認めないような日本近代史を書いちゃいけないと思うんですね。私はそのどの視点かということで、まあ、意見が大きく変わりますのでよくは分かりませんが、うん、やはりその主張してきたことで事実とは何か、うん、これにこだわったらいいのではないかと、うん、日本だってその大嘘つきの人もいますし、うん、古代妄想のような人もいたし、実際いろいろあったんでしょう、うん、最近台湾の情勢が大きく変わりつつありますが、はい、実は私は個人的に台湾と経緯がございましてですね、私の祖父が台南州と台北州の知事をしてたの。ああそうですか。で今はその大きな烏山島ダムとかございますけれども、私は台湾に行くたびごとにですね、もちろんいろんな問題点を抱えてはおりますが、うん、やっぱりあれだけの統治をしたというので、うん、私は祖父のことをですね、うん、内心ですね、誇りに思っておるんです。それはね、本当正しいと思いますのはね、あの日本が台湾を、まあ、あの新興からもらってからですね、ええ、10年後経った時にロンドンタイムズは褒めてるんですよ、ええ、あの台湾っていう島はね、オランダでもフランスでもイギリスでもね、植民地しようと思えばね、勝手にできたんだけどね、あんな奨励の地にはね手が出なかったと。ところが日本をやって、ね、10年間でね、人口が何十万人か増えてはね、もう世界中の、ね、植民地政策の手本だというような趣旨の、ね、ことをロンドンタイムズはもう たった10年後に書いてますよ。まあ、そうでしょうね。私は奄美大島の徳之島の出身でございますけれども、うんうん、やはりその帝国大学、台北の帝国大学、大阪の帝国大学も古く作られておりますし、うんうんうん、あと最近ですと東京駅が、まあ、アムステルダム駅の、ね、似てるということで、まあ、改装になっておりますが、うん、台湾の鉄道の駅舎の方が1年ぐらい早くできてるんじゃないですか。名古屋大学より早いです。東京駅よりもですねですからそのぐらい力を込めて、まあ台湾ではむしろ今非常に今親日的な方々が、まあ、全部とは言いませんが、かなり激しく日本を嫌う人もおられますけれども、うん、大多数の方が好意を持っておられて、うん、朝鮮半島でですね、あれだけ日本がその王力の開発とか、うん、お金を使ったにもかかわらずですね、非常に嫌われているというのは、私はむしろですね、うん、人工的な要素が多いのではないか、うん、でそこで事実をちゃんと明らかにしていけばですね、そうした国際関係が変わるのではないか、うん、しかし残念ながら日本の政府あるいは関係機関等を含めてですね、うん、ちゃんとしたそのコミュニケーションの努力がですね、なされていないんじゃないかと。お金が使われてない。今日私は文化チャンネルに来ておりますけれども、こうしたチャンネルがですね、もちろん今日本語で話していますが、タガログ語でありマレー語でありね、あるいはその他のタイ語であり、そうした放送局ございますか、うん、ないですよ。私なんかねすぐそこに出てね、今日は日米戦争を起こしたら誰かという本をですね、タイ語に翻訳してくださいと、うん、マレー語に翻訳してくださいと、うん、タガログ語に出してくださいと、インドネシア語に出してくださいと、こんなことをあるいはビルマ語でも結構ですが申し上げたい気分ですねですから経済大国となったにもかかわらずですね、うん、そこに対するその根幹の文化とか伝統ですとか、もちろん自分たちが全面的に正しいなどとも申し上げる気は全くありませんが、大きく反省した上で事実とは何かということはやはり言っていかないとですね。そうです、もう負け戦に次ぐ負け戦と、うん、相手は歴史認識を問題にしてるんじゃなくて、うん、日本を弱体化させるだけのバランスオブパワーでやってるだけなんですよ、うん、そうなんです。事実かどうかなんていうのは興味がないんです。ないです、相手は、うん、それに日本が事実とあって、うん、あればそれを事実とは何かというのを積極的に打って出ないとですね、事実を ね唱え続けるより今の段階では仕方がないですね、例えばね、あの最近の問題で言えばその、いわゆる従軍慰安婦の問題だってね、あれアメリカからね早く解決しろと、アメリカはどうだっていいんですよ、その従軍慰安婦の問題なんかね、とにかく韓国と喧嘩してもらっちゃ困ると、戦争起こったら日本がなければアメリカ軍の、まあ、韓国守れませんからね、アメリカ兵いますからね、そうするとね、もう日本はの
首相の安倍さんはですね、いわゆる、強制連行による住民慰安婦がなかったことは十分承知だけれども村山談話を継承するっていうようなことを言わざるを得ない弱さがあるんですよね。そのためにはやっぱりね、アメリカの方にも日本の言い分が通るように、まあ、啓蒙しておかないといかないんですね。そうですね、まあ、最近 その全米を旅行公園旅行して回るとかですね、うん、そういう日本人も少なくなりましたし、うん、本当にまあ英語を上手に喋ってですねお話しして日本の主張をする方も少なくなったように思いますね、うん、例えば国会議員なんかですね、なんかちょっと失礼ですが、椎名元先生なんかおられましたが、まあ、しょっちゅう日米関係やっておられて、国会議員同士でお友達がいてという人ですが、私最近見当たらないですね。一体どういうことだと。その最近なんだその子供さんを育てるための手当をよこしたとか、なんかわからない話が聞いておりますが、やはりその大国アメリカとのチャンネルを果たすようなですね、国会議員がいたり、各国、まあ、利権抜きでですね、話が電話一本でつながる関係の政治家がですね、私は欲しいなと思いますね、それからまあ今翻訳のお話が出ましたけどね、こういう本をですね、インドネシア語でもどこの言葉でもね、どんどん訳して出すだけの国力は日本には有り余って、本当にまあ爪の垢ほどの力でできるにもかかわらずですね、外国の本を翻訳することは日本では簡単なんですよ。いろんな会社がありますから、ところがね、日本語で出す会社というのはないんですよ。まあほとんど有志がね、自腹切ってやるような形が多くなっちゃう。ですからそういうことがそのやはり国力を阻害してるんでですね、やっぱり主張することを主張することが大事で、私実はアメリカのフレッチャースクールの卒業生で、まあ、素人ではありませんが、学校では机を叩いてですね主張しろとこう習ったんですね、理屈を叩いて、しかも説得力を持たして、優しく顔をしたり、相手を泣かせるぐらいのですね、うまい話をしたりして説得力を持ってやらないとダメですと、沈黙は鉄以下だと、喋って喋って、僕は英語になるとですね、先生ですね、2時間でも3時間でも話すことができます。あるマドリードの会合でですね、ヨーロッパの大変なお偉いさんが日本人野郎の口を封じろなんていう話を聞くぐらいですが、そうした文化の違いの中でですね、まあ、男は黙ってなんとかビールなんてやってたら、また負け戦です。ですから全部がそうするとは必要ないと思いますが、片腕で奥ゆかしさも持ちながら、まあ、文部両道じゃないですけど使い分けてですね、主張する日本を作っていかないと、もうすでに衰退の道に入ってんじゃないかなと。しかも金満大国でありながらですね、外国の友人がほとんどいない政治、そして経営者、一体これからどうなるんでしょうか。というのはね、私は思うんですけどね、国を背負ってね、交渉するような人たちのまあ、なる資格としてね、私はアメリカでもイギリスでもいいんですけども、まあ、文部省が指定したような、まあ、100でも200でもいいんですが、いい大学の少なくとも BA か MA 取らないと国家公務員試験の一番上の、受ける資格がないというぐらいにしなきゃいかんと思うんです。そうですね、まあ、役になってたらね、行ってもねうまくならないんです。そうですね、まあ、イギリスの場合は、まあ、旧植民地でですね、働いた経験がないと出世しないなんていうルールがですね今でも書いてはいないんですが、私はあると思ってるんです。かもしれませんな。ですからそういうことでそのアメリカ行ってもでただそのアメリカのモノマネしてですね、やるんじゃなくて、日本をどういう主張してきたんだとかですね、そういうことをチェックしてです。ところが最近の企業はですね、外国行って勉強させるのもなんかコストだと思ってるらしくて、日本人の留学生というのはもうほとんどいなくなったんじゃないですか。今中国人が圧倒的でですね、私ボストンの学校出ましたけど、人民解放軍の将校がですね来て大きな話をしてる時代ですよ。日本の公務員は逆に
行く人が少なくなってるんじゃないでしょうか、うん、なぜってそういうことをやってると、うん、かえって出世させないとかですね、かえってね、困った状況になってるんじゃないでしょうか、うん、やっぱりね学部かそのくらいで言ってね、学生向こうの学生と一緒に付き合ってね、しかも試験を通るぐらいの青年時代を持ったエリートを作ればいいんでね、ところが、まあ、僕は英語の教師としてやや嘆かわしいと思うのはね、小学校から英語を教えとかね、なんかそんなことを教えたってね、あれ本当に茶番でですね子供の時から英語なんか教える必要は全くありません。あの私は英語自由に喋りますけど、うん、子供の時から喋らなくてもできますからご安心ください。もう、ね、これを昨日お母さんいらっしゃったらね、あの英語の外国語というのはむしろ後で習った方がですね、うん、良くなるんです。子供の時からやるとそれにこだわっちゃってですね、もう耐えなくとなりますよ、うん、ですから私はあの日本語以外の言葉も標準語以外の言葉の地方のね、うん、方言なんかも喋れるともっと豊かになれるんじゃないかなと本当は思っておるところです、うんうん、だから本当にね日本を背負うような人たちはね、そもそもその役人になる資格試験を受けるためにはもうそれを外国でね訓練を受けた人間、青年時代に、うん、私はその日本で訓練すべきだというもう一つの考えも持ってまして、学校をですねちゃんと作ったらどうかなと思うんです。もう一回ですね、いや私はね英語教員としてね、やはりそれはね、まあ長くいる必要はありませんけどね、向こうで向こうの連中とやり合ってないとね、日本でいくらやったってね、そりゃあ日本人の顔見ながらね英語で討論したってしょうがないですねというような気もするんですがね、まあ、それはいろんなアイデアを出すべきですけども、やはりあの日本を背負って討論する人が出る必要は非常にあると思いますね。そうですね、それをですね、数をもっと大きくしないとですね、特にまあ外交関係の学校とかですね、まあ、訓練というかそういうことを本格的に私はしたんじゃない方がいいんじゃないか、お金を使ってですね、うん、そうです、いろんな放送関係、まあ、NHK だとか公共的な放送関係もありますが、そういうところも主張する部分をですね、うん、作っていかないといけないんじゃないかと思いますね。いやあの国際会議でもね、日本の代表を喋らせるのとインドの代表を喋らせないのが一番難しいってまあ、昔はまあただ寝ていたりですね冗談も言えないと、何しに来たんだと、ただ言っただけだということで自慢する時代もありましたが、もうそれはねその属国じゃあるまいし、それはもうやめた方がいいと思いますね、うん、いやどうもありがとうございました。皆さんはですね、このフーバー大統領というね、ルーズベルトの前の大統領のがですね、本当に戦争を起こしたそのルーズベルトを批判するような本を書いたという、これがまあアメリカでもなかなか出なくてですね、戦後の数十年経ってからようやく出たということを紹介してくださって、そのまあエッセンスを紹介していてくださったわけですが、その稲村先生がですね、ご自分のね黒潮文明論というね